はい、こんにちは。日本改革党靴沢です。正明様、ミッドナイト様、ご支援ありがとうございました。何度もご支援いただいて誠に恐縮であります。ありがたく頂戴して政治活動資金と河野太郎裁判費用にさせていただきたいと思います。国境なき騎士団が今年も報道の自由度各国ランキング発表。1位ノルウェー、2年連続、日本は70位、最下位の10位以内に中国、北朝鮮、イラン、シリア、エリトリア。エリトリアって国よくわかんないですけど、どの辺にあるんですか？アフリカかどっか？ああ、わかんない。世論です。大好きな韓国やら韓流ばっか放送して、めっちゃ自由やろ、あいつら。もうマスゴミじゃなくて、ゴミでいい。報道しない自由は世界トップレベル。財務省や企業に対して、自ら忖度してんだもん。マスゴミはパヨ勢だから当然 G7 言っても金ばらまいて入れてもらってるだけだし、記者クラブが歪んだ報道の元凶。中国韓国に都合悪いことは報道しない情報統制が不自由なんだろう。記者クラブが他者の報道の自由を奪ってるのが一番の理由。ジャーナリストのレベルが低いだけ。不自由に感じるのはマスゴミ側の腐敗のせいと、これ自己申請でですね、各国のメディアに自由って聞いて回った結果の順位だそうなんですよ。だから70位、日本が70位っていうのは70位ぐらいだろうって、そのメディアマスゴミが思ってるっていう、まあ自分で感じてるっていう数字であります。民主党政権時代はですね、マスゴミが伸び伸びやれてたようで順位が高かった。満足度、俺たちは自由だみたいな民主党政権時代、平均知能が高くてですね、ネットが発達した日本で嘘つくと即座にツッコミが入ってですね、嘘つけないじゃないか、不自由だって不満を高めた結果なのかなーって思うんですけどね。今はコミュニティノートっていうのもすぐ発動してしまいますし、変なことは書いたり報道したり嘘ついたりするとね、マスゴミが不満を高めているのは捏造の自由がないってことで、報道しない自由なら世界一ですよね。NHK でももう10回近くやってるのに、1個も報道しねえし、どこの新聞テレビもね、アメリカパヨった CNN がやらないニュースは FOX が放送する、逆もあるで、メディアの多様性が一応保たれてるんですけど、日本のマスゴミって一致団結して一糸乱れぬ一つの結論しかないでしょ。それが不自由に感じる元なんじゃないの。だって結論が全部で決まってて、それに合わせて報道しなくちゃいけないっていう制限があんじゃん。それを不自由に感じんじゃないの。中国に不利な報道はしない。韓国ドラマ、映画、グルメ、コスメ、K-POP のゴリ押しをしなければならない。資本家は敵。自民党はいつでも悪。公務員が妬ましい。9条で制限しないと日本は近隣侵攻を始める。こういうですね、結論ありきに縛られて、その上で報道しなくちゃいけない不自由さっていうのが不満なんだねえのか。日本が異常なんじゃなくて、マスゴミが異常なだけなんじゃないか。こんな自己申告のランキングなんか全く参考になりませんからね。皆様、騙されないようにしてください。嘘つき代表の朝日新聞、日本は70位、G7 で最低っていう見出しつけて、バカ読者を誘導しようとしてるんですけれども、慰安婦記事をですね、20年間に7400本書いた朝日にですね、報道が不自由だって言われたくないですよね。20年間に7400本っていうことは、1日1本慰安婦記事っていうことで、20年間毎日毎日嘘ついてたってことになりますよね。世界に誇る恐るべき嘘つき、それが朝日新聞ですよ。ここまで粘着だと、もはや異常者だと思うんですけどね、朝日新聞はね。日本が悪いんじゃなくて、日本のマスゴミがダメで不自由に感じてるだけ。なぜならお前ら結論が一つしかねえから、というのが私の考えであります。その朝日新聞がですね、変な外国人をどっかから連れてきて、日本が憲法9条改正の事態に至らないように願うと言わせてるっていう有料記事でありました。世論です。誰だよ、また赤日が変な人担ぐ。こいつら丸々がこう言ってますが好きだよな、まあ、自分で責任取りたくないですからね。私はこう思いますって言いたくないんですよね。9条改正を願う教授はいくらでもいるだろう。
どこの F なんで聞いたことねえ。本2冊しか出してない教授に説得力あんのかな。さすが朝日、ブレなさすぎて感心する。共同通信といい、朝日といい、いきなりキャンペーン始めるから面白いな。やっぱ上から指示が降りてくんだろうな。多数派でもなくなったから外圧が頼みなんだろう。早く改正すべきって言ってる学者もいるけど、そういう人を決して取り上げないのはなぜ。言わせてんのはアメリカのブリガム・ヤング大学、聞いたことね、アーロン・スキャブラント教授だそうで、誰こいつ。この人の著書は2冊、日本人と自衛隊と、もう1冊は犬に関する本なので、朝日よく見つけてきたよな。一口に教授と言ってますね。9条はゴミ、早く削除、押し付け憲法は無効って言ってる人もいくらでもいんのに、決してそういう人の話は載せない。朝日は己の思想に凝り固まってですね、自ら報道を不自由にしてんですよね、朝日はね。朝日も未だにですね、朝日を買ってるような治療不可能なパヨ読者に喜んでもらえれば本望なんでしょう。隠してですね、朝日新聞とその読者の世間との乖離が進んでですね、話通じなくなってて、めでたしめでたし。5月3日憲法の日、この日はパヨの晴れ舞台。都内で開かれた5研修会に、共産田村、吉良よし子、立憲大阪、社民福島などが勢揃い。共産田村、9条にこそ力がある。そうか、9条を貫いて、ASEAN と協力して、対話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 。まるで宗教のようだったと話題になっておりました。令和の山本太郎も現金、現金、現金言ってましたけど、なんか流行りですか、この連呼は。まあ、宗教のようだったでなくて、宗教なんですけどね。世論です。ロシアに、ウクライナに救助は無意味。拉致問題を対話で解決してよ。日本に抵抗させないために頑張ってるね。言ってることが外国の工作員にしか見えない。今すぐ戦地に行って対話で戦争を止めてくれ。救助に外国の侵略を止める力はない。共産党は党員と対話してあげてね。何回言われるとすぐ除名すかね。共産党はね、対話っつったってね、共産党内で対話できてないのに、なんで人に対話対話対話って言うんでしょうね。じゃあ救助を貫いた対話って具体的にはどうなのって聞いても決して答えない共産党。この点は立憲もですね、苦しい、おかしいって思ってるらしく、真似しませんね。救助を生かした外交で戦争回避とか言いませんね、立憲は。さすがに苦しいなぁ。具体的にやって聞かれた時、答えらんないよなぁって思ってんでしょうか。田村が言ってる、対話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 は、人民軍に降伏しろ、降伏しろ、降伏しろのことなんで、救助はズバリですね、日本人は抵抗せずに黙って殺されてるって内容ですからね。9条には力があるは、9条は人民軍にとって力となるの意味でしょうね。9条で平和っていうのは、9条で人民軍が平和の意味だしね。共産党の言ってることは、主語はいつも人民か人民軍のことでして、小沢一郎の人民の生活が第一もそうだし、パヨこんなのばっかですよね。自称慰安婦の自称息子が日本政府に対して損害賠償請求、2200万円払え。世論です。自民党が甘い対応してきたせい、立憲が与党なら喜んで払うのにな。クレーマーを甘やかすとこうなる。この次は孫で、その次はひ孫と続くんだな。慰安婦遺族権が再建化されて取引されるって2ちゃんの予想が当たったな。物的証拠ゼロ、自称慰安婦の証言だけで日本政府敗訴の判決出てますから、これも多分日本政府敗訴になるんでしょうが、どうでもいいですけどね。次は孫、ひ孫って永遠に続きますね。韓国は竹島占領してる敵国なんで、敵対関係をもっと世間に知ってほしいんで、こういう訴訟をもっともっとやってくれって感じです。さらなる日韓関係悪化を願っております。もうね、日本中の人が韓国敵国だよなって認識するその日まで。今日の単身フォーブス誌、もう一度行きたい国ランキング、1位日本、2位イタリア、スペイン、メキシコ、タイ、アイルランド、フランス、アイスランド、ギリシャ、ドイツと続きます。日本、イタリア、スペインがトップ3って、これ飯がうまい国ですかね。あと日本、イタリアはですね、首都以外にも見どころがあるっていうのが他の国と違うとこ。東京を満喫した人でもですね、大阪に行けばまた新たな発見があるしね。全国の空き家900万戸、家屋の 14% に達しました。
うちの実家、6LDK、工場込み、もうすぐ空き家通貨、取り壊しになりそうです。実は、母親が、父親は死んだんですけど、母親が、一人で住んでるんですけど、まあ、一階でね、小さい弱電工事をやってたんで、それも込みなんですけど、木造でね、もう取り壊しだろうな、母親がいなかったら。人口がどんどん減ってくんだから、それに合わせて、家屋の数も調整していかないと、しゃあないね。問題なのは、持ち主がわからない、連絡が取れない空き家であります。今後はこういう放置空き家をどうすっかっていうことで、法整備も必要なんじゃないのかな。ドイツ、2015年、16年に中東難民を大量受け入れ、その半数以上が、未だに無職と。自国でうまくいってる人は外国に移動しないっていうのが事実ですよ。トランプも言ってましたよ。外国が優秀な人を送り込んでくると思うのか、そうじゃねえよ。持て余したやつを送って起こすんだよ。言ってましたよ。地獄でうまくいかない。外国ならってそうはいかない。地獄でうまくいかないやつは、他の国でもダメっていうのが揺るぎない事実ですよ。自民党、公明党はですね、特定技能在留資格と就労育成制度で外国人労働者を大量に入れようとしているが、自国でうまく働けてる人来ないぞ。自国でダメなやつが日本に来てうまくいくとかですね、働き者、有能な働き者が来てくれるって認識だから甘すぎる。ダメすぎる。自国でダメなやつが来るんだぞ。そういう認識じゃねえ、いうことであります。というわけで、チャンネル登録よろしくお願いします。メール等員さんも大募集であります。動画説明欄、もっと見るをクリックして、そちらからよろしくお願いいたします。デトックスジャパン。